では乾いたのでもう一回整形をしようかな。もう一回もうちょっとかな、大丈夫かな、もうちょっと置いとくか、念のため。うん、多分次でうまくなる、いくと思うんだけどな。暑い、ちょっと休憩しよう。乾いたので今整形をしてみました。これでこのぐらいまでいけてれば次のサフで隠れるんじゃないかな。この辺もちょっと行った方がいいかな。こっちは OK だな。この辺もうちょいだな。うん、いいのか。よし、でちょっとこれより多めにサフを入れてってみます。では、はい、今サフを入れました。これでね、多分ね、整形すれば大丈夫じゃないかなって思うんだ。うん、ちょっと分かりづらいですよね。今ね、あの目で見るとね、あのね、あ、こことここって分かる、あ、ちょっと踏んじゃったとかあるんだけど、それを鳴らせば多分いい感じになると思います。明日ですね。ではでは、もうちょっと磨いていきましょう。この辺までですね、足付け、整形したのがこの辺ぐらいまでで、ちょっとそれ以上磨いちゃったんですけど、まあこの辺ぐらいまで本格的に、この辺ぐらいですね、今本格的に磨いたところ。うん、景色がちゃんと映ってますね。よし、はい、半分とこっちで比べるとやっぱ分かると思います。こんな感じにトゥルントゥルンになります。よし、まあ最後の最後ですけどね。いやー、暑い、草暑い今日。よし、いいじゃないですか。一応4種類のコンパウンドを使って、この辺からこっちね、一応完璧に一回ここだけ磨いてみました。いいですね。うん。漆黒の黒ですよ。景色超映ってる。うん。あとね、これね、全体に全部磨いた後だとね、多分ね、磨きムラが多分目立つと思うんですよ。うん。で、それはね、もう、ちょっと僕では消せないので、まあ、いつも、それを消してくれる磨き屋さんっていうのがいるんですけど、その方に来てもらうかどうかは、オーナー様と最後にまた打ち合わせをしたいと思います。そこまで完璧を求めるっていうんだったら、やってもらった方がいいですね。まあ、正直、十分だと思いますけどね、僕は。うん。全然違うの分かりますかね。分かるかな、分かんないかな。目で見てくれると分かるんだけどな。この景色の移り具合が。この辺とね、こう、カメラが映ってるのの違いが分かるかな。うん。やべ、オーナーさん早く見てもらいたい。まあそんな感じでね、ちょっとだけ磨いてみましたっていう感じですね。まあ時間見つけてもフードは磨いちゃっても構わないのでやってっちゃいたいと思いますけどね。うん、そんな感じで今日は一日終わってしまいました。ではちょっと休憩をしてからちょっと片付けに入ります。